はい、こんばんは。お越しのごとうです、というわけでして、本日のライブ配信を行っていきたいと思います、ちょっと久々な、ね、配信となってしまいましたが、まあ、配信してあれなんですけれど、明日ちょっとお休みをいただいてしまうんですけれども、明後日から水上営業となりますので、本日ご紹介するお品物も含めて、その他もろもろとね、もし気になるものがありましたらば、ぜひ明後日の、ご来店、並びに、オンラインさんの方、明後日からの配送ですね、となっておりますので、ご参考いただければと思います。本日なんですけれども、インスタグラムに最初に投稿したのは先月ぐらいだったんですけど、昨日ブログを更新しまして、そちらでご紹介したアイテムを、早速本日ですね、こちらの動画含めましてご紹介していきたいと思うんですが、以前にも去年かな、入荷したことがある一品ですね、非常にちょっと、まあ、当店らしく、珍しいバブアのアイテムのご紹介っていう形になるんですけれども、まあ、年代的には 90s 後半、おそらく97、89、ひょっとしたら2000年いってるかもしれないんですが、その頃に展開されていた、ナイロンシェルを採用した、ババアの、ジャケットアイテムのご紹介をさせていただきます。で、まあ、こちらにかかっているアイテムなんですけれども、一番のといいますかこちらはですね、通常バブアって、ブランドのタグがありまして、そこのところにこうモデル名というのが表記されるんですけれども、今作のモデルはですね、そちらの表記がないので、このモデル名がちょっとわからないんですね。ですね、こんな感じかな。あ、このですね。このバブバーって書いてあるこの下のところに基本的にモデル名が表記されるんですが、まあそれがちょっと載ってないのでモデル名はわからずではあるんですけれども、ですね、白タグがどっかしらにあって、でそこにですね、ここの中かな。あ、これだこれだ。ここに、ですね、あ、ここも載ってなかったか。通常なんかここの白タグのところになんか名前がついたりすることがあるんですけど、まあ、それすらもこれなくて。で、まあ、値段は、00表記のバーコードになっているので、多分まあ、ここなんですけど、ここのですね、まあ、一応バブワの年代表記の見分け方の一つとして、ここのバーコードの、頭のところですね、頭の部分がこれ00からスタートとして、ここが一応生産された年代とされています。で、2000年代の頭の2000年1、2、3とかのあたり、多分なんか結構00で統一されてるっぽいので、まあ、その2000年初頭なのかな、の頃だと思うんですが、生産されていたアイテムの1枚となっております。で、まあ、やっぱり一番特徴的な部分といえますのが、このシェルですね、表側が、まあ、ババアといえばやっぱりオイルとコットンが、まあ、なんていうんですか、一番こう代名詞的な感じだと思うんですが、これはナイロンとポリエステルのコンボ着で作られているアイテムとなっております。なので、まあ、マンパーですね、言うなればマウンテンパーカーみたいな感じで着用することができる、ちょっと、まあ、バブワらしくない1枚となっておりますね。で、このタイプなんですけど、以前にですね、ご紹介したことがあります、こちら、はい、これが、ポリエステル100だったかなのタイプの、まあ、ほんとこうマウンテンパーカー的なアイテムになってまして、で、こちら側はポリエステルとナイロンが50-50 の、素材の表記になっているんですが、形がですね、さっきのイエローはビューフォートのデザインのベースになってまして、こちらの、今回ご紹介するアイテムは、ビデールがベースモデルというような形で、まあ、ちょっとこう、まあ、デザインの区分といいますかね、がなっております。で、デザインのディティールを、紹介していくんですが、まあ、フロント側はですね、まあ、ジッパータイプになっていて、加えて肥沃でこう留めることができる形になっているんですけど、これによって、まあ、防風性が高められるというところと、この裾部分ですね、この裾部分に大きなこういうフラップポケットがついております。まあ、ここの上からいられるんですが、これ裏地側ですね、多分ナイロンかな の裏地の素材になっていて、まあ、非常にこうテックっぽい作りです。で、加えてサイドからこうやってハンドウォームがいられる作りになってますね。この部分はちょっと通常のビデルとは違って、通常のビデルここの部分にハンドウォームポケットがついていることが多いんですけれど、これは、2層構造のポケットになってくれているので、ここの部分に手が入れられて、まあ、携帯とかも、ね、出し入れがしやすくなる、まあ、なおかつ、ハンドウォームとして使えるという形ですね。これ裏地がですね、ここの裏、多分これフリースだと思います、おそらくは。ちょっとこう肌触りの感じが、ちょっと肝をした感じの素材ですね、が採用されていますね、ここの裏地の部分なんですけど、なので手入れた時結構あったかい、保温性みたいな部分もちゃんと担保確保できるような、そんな作りとなってますね。
はい、で、首元の襟がですね、結構こうブラックコーデュロイなんですよ。これは結構珍しいかなと思います。あのブラックコーデュロイ使ってるのってネイビーでも使ってないですもんね。多分あれリデールのブラックカラーが確か襟元がブラックだったかな、2000年あたり展開してたやつだったと思うんですけど、まああんまりあのバブバー上ではそんなに馴染みのない、襟の切り替えのデザインかなと思うんですけど、まあバブアらしいデザインでもありつつらしくないカラーリングが採用されてる、そんな感じの仕上がりですね。裏地はこう見ていただくとメッシュ仕様になってまして、まあ、通気性がよく、まあ、本当にこうあのウィンドウブレーカー的な使い方もしていただけるのかなっていう感じですね。で収納面はまあ裾の2つの部分と内ポケ、まあ、さっきのこうブランドのタグが載ってあるここですね、ここがポケットになってまして、まあ、さっきの白タグもここの部分に、こうやって縫い付けられているんですけれども、まあ、この 5つのポケット構造ですね、まあ、フラップポケットとサイドと内ポケットに1個という形になっています。はい、で、このフードなんですけれど、なんとこれですね、取り外しができます。こんな感じでスナップボタンでの取り外しですね。でこちらのイエローのこちらのカラーリングのタイプのものは内蔵式で、襟の後ろにこう畳み込んで入れられてた形なんですけれど、これは脱着式になってますので、まあ、お好みで変えられると。でこのフードは、ワイヤーが入っておりまして、結構あの形がね、あの自分好みにこうちょっと曲げたりしてこうやって、変形することができたりもします。このあたりは、多分ですけどエンデュランスとかのフーディーが確かワイヤーだったはずなんですよね。あ、そうですね、エンデュランスがあのワイヤー付きになったりしてるんで、まあ、そのあたりの踏襲しているのかイギリス軍のアイテムを踏襲しているのかっていう形だと思うんですが、まあ、味のある仕上がりになってくれているかなという感じになってますね。はい、であとはここの後ろ見ていただくと分かりやすいようにサインドベンツといいますか、スナップボタンで腰回りのところがですね、こうやって外してあげると、まあ、こうやって開いていただけるような形です。このあたりが本当にこうビデル、まあ、ならではというかビデルの踏襲しているデザインになってくれているかなという具合になっております。はい、で、まあ、早速、着用をしていきますが、こんぐらいかな。はい、で今回ご紹介するこちらが M サイズです。で僕が169-63kg 身長体重になってますが、結構ですね作りが大きめです。なので結構着た時の印象としては、大体メンズの L ぐらいですかねのサイズになっている印象がありますね。僕ちょっと今日下にあのロンティをアイボリーのやつ着ちゃっててパンツを白なんで、あの中にちょっと黒挟まないとものすごいボケた感じになっちゃうので、よいしょっとこんぐらいかな。光のライティングをこれぐらいで映ってくれると思うんですが、はい、まあちょっとこんな感じですね。まああのコントラストが分かりやすいような形にさせていただきましたが、着用してみるとこんな具合のサイズ感となっております。もうちょっとカメラがこっち側の方がいいかな。これで見やすい、見えますかね、見えますかね。はい、こんな感じとなっております。で身幅が63だったかな、なんか62-63ぐらいあったんですよ。なので、まあ、かなり、インナーがあの僕の体型だとめちゃくちゃ着込めますね。もう本当キャンバーとかのすごい厚地のスウェットなんかも余裕でいられますし、ローゲージのニットとかそういったものも全然中に入れたりするので、冬場にあの、まあ、一番こうフルあの一番外側のアウターですね、まあ、普通にこうあの防寒着といいますかあのとして使っていただくのも全然自分と同じぐらいの身長体重であれば余裕でこう持っていただけるかなっていう感じの作りになってますね。で、まあ、こうパッと見た感じだと、まあ、すごいシンプルな、なんていうんですかナイロンジャケットのような感じで見ていただけると思うんですけど、でもやっぱりこれでバブワーっていうのって多分連想される方がほぼいないんじゃないかなと思いますので、まあ、すごいユニークアイテムの一つになってくれているかなというふうに思いますね。なのでまあちょっとこう変わり種のバブアーがあのいいなっていうふうに思っていただける方ですとか、ワックスコットンがまあちょっとこう苦手だなと、まあオイルのこうまあベタつき感であったりとか匂いだったりとか、まあ最近はそうでもないんですけどね、まあ古い個体とかでちょっと苦手だなとか思われる方にとってはよりあのメンテナンスフリー的な部分もあったりしますので、非常におすすめな1枚というふうになっております。でこの M サイズの、
個体なんですけれど、だいたい170代、まあ僕は169なんで、まあ、170前半ぐらいの方であればこんな感じで、180ぐらいの方でも、まあ、ものすごく体格のいい方はちょっとあれですけれども、まああの普通にこう背丈がある方でも標準体型ぐらいの方であれば全然着られるサイズ感になってますね。なのでまあ L サイズ基準で見ていただいていいんじゃないかなと思うんですが、ババの通常のババアのウールのものと違って、まあ、やっぱりこう温度感がすごい取りやすいアイテムなので、ちょうどですね、今日からというか今週なんかも暑くて寒くて暑くて寒くて交互になって、今日は寒い日になってますけれど、まあ、こういう日とかにちょっとこう夕方夜とか冷え込みが強くなってきた時のアウターとしてもすごく最適になってくれますし、まあこうナイロンのジャケットなので、もう言ってしまえばもうザカザカっと、あ、また袖がこうですね、もうカバンの中とかにこうやって雑に丸め込んでしまってガバッと入れちゃうっていうのも全然できたりするものなので、まあ傾向的な部分もね、非常に最適かなというふうに思います。でまあやっぱりこの変わり種シリーズの1枚ではあったりしますが、だいたいこういうアイテムって、まあ例えば古着のラインナップからしてみるとどこが多いんですかね。まあノースとかまあアメリカものであれば、まああれですかね、LLB とか、エディバワーでもこの辺りはあるっちゃあるかな。まあ多分その辺りのが連想されやすいかなと思うんですけれども、まあバブア兼バブアでありますし、これで、まあ、ちゃんとねメイドインイングランドの生産時期のものだったりしてますので、そういった、バックグラウンドも含めて、非常にこうお気に召しいただくというか、まあ、結構嬉しいポイントが備わってくれているアイテムになってくれているのではないのかなというふうに思っております。はい、というわけでして、まあ、非常にこうここのねサイドベンツのところもスナップボタンを外してあげるとより腰回りが可動域が取れたりしてくれますので、非常にこう、スポーツハンティング用の部類かな、まあ、マウンテンギアの部類という感じだと思いますけれども、ちょっとしたこうなんていうんですか、レジャーだったりとかレジャーシーンですね、キャンプであったりとか、まあキャンプが一番最適かなというふうに思うんですけれども、まあ、ちょっとした軽いハイキングとかそういったシーンとかでもすごい使いやすいアイテムになってくれているのではないかなと思います。もちろんタウンユースで感覚的にはもうテックウェアの部類になってくれていますので、まあもう本当にこうスウェットの上とか、まあ昨今だったらば寝るシャツとかね、そういったがアイテムの上からバサッと羽織るっていうだけでも様になってくれていけるアイテムになっているのではないかなと思いますので、非常におすすめな一枚というふうになっております。コンディションがものすごくいいです。まあいつものねディーラーさんから入れさせてもらってるんですけれど、相も変わらずですね、このディーラーさんが紹介してくれるものはなんでこんなに綺麗なんだろうなっていうぐらいにすごい綺麗な個体でご紹介できておりますので、なんかこうちょっとまあ気になって、ちょっと細かい部分が、ね、気になる方がいらっしゃったとしても、まあかなり、満足いただける一品となってくれているのではないかなと思いますので、非常におすすめな一枚となっております。ちょうど季節の変わり目、温度感がね取りづらいような日々となっておりますので、そんな、最近の日和にはより一層うってつけかなと思いますので、ぜひ気になっていただけた方は、店頭並びのオンラインストアの方でチェックしていただければというふうに思います。はい、というわけでして本日はですね、90s のヴィンテージバブアからの、ボディナイロンシェルを使った、ビレルタイプのジャケットというのをご紹介させていただきました。で、まあ、先ほどインスタグラムの方で紹介させていただきましたが、フリースもですね入荷しております。これは次回の配信の方で、ご紹介したいなと思ったので、ぜひこちらの方も気になっていただけた方は、お楽しみにしてください。はい、というわけでして本日の配信はここまでとさせていただきます。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひまた次回の配信もよろしくお願いいたします。それではまた。